では長い、パイプロードを見ていきたいと思います。ずいぶん草刈られたな。草というか茂みがなくなっちゃうと蛇がね、隠れるとこなくなっちゃうからね、その移動するときとかね。1匹目は青大将ですね。よし、シマヘビ捕まえました。でかい。うわ、でけ。うわ、かっけえ。うわ、うわ、こいつはでけえや。こんな感じで、今回のヘビ採取動画終わっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。